お疲れ様です。カプリです。今日のおかずはすき家のじゃん、牛丼。牛丼のな、並盛りじゃない、中盛りです。今日はなんかね、iPhone がちょっと変わっちゃって、中身がなんかアップデートみたいなのがあって変わっちゃって、なんか使い勝手が悪いんですよね。全然変わっちゃって、見せたいんですけど、私今 iPhone で撮っているので見せれないんですよね。前のと全然なんか違う、なんか可愛らしい感じになって、アイコンとかもなんかこうむにゅむにゅって動くような感じになっちゃってるんですよね。あの多分動画アップされてる方いると思いますので、それあの気になる方は見てくださいね。今日はチューリップビビビさん、おはようございます。ドライブに行って無事に眠れました。よかったですね。カプリさんも今日も素敵な一日になりますように。いつもありがとうございます。お仕事行ってきます。私もちょっと今日はドライブに行ってきました。一人で、あのカモメはカモメとかを知らないでしょうね。カモメはカモメっていう歌があるんですよ。研ナオコのそういう歌を歌いながら、それと未来予想図を歌いながら運転してストレス発散してきました。それと石井さん、カプリさんおはようございます。カプリさんの話に同感です。私も気をつけたいです。昨日メイク動画見ました。そこで使用している口紅のメーカーと品番を教えてください。綺麗でした。よろしくお願い。あのねメイク動画って前のかな、前のだよね。あれね、もう多分もう出回ってないやつで、昔のなんですよ。昔のだから多分ないと思う。ごめんね。ん？私メイク動画って昔のでしょ。昔のしかしてないよね。最近のじゃないよね。最近してないもんね。もう多分ないと思います。もうだいぶ昔のを引っ張り出して、使ってるので、ないと思います。それと仲良し家族さん、カプリさん、全然くどくないですよ。すごいいい話でした。日頃忘れかけてることを思い出させてくれて感謝です。言葉に出す、目を見て話す、本当大切なことですよね。昨日から息子は喘息が出ちゃって、息するのもきつそうで辛いです。変われるものなら変わってあげたいです。そっか、喘息持ちか、きついですよね。小児喘息とかって普通にね、私たちがほら風邪ひいて咳込むのもきついのに、それをね、あの持ってる病気を持ってるお子さんとか大人の人とかもね、大変でしょうね。大変だ。気をつけてあげてくださいね。どうしか私は言ってあげれないですけど、今日もね、はい、あのね、私今もうそっち関東とかでは多分合ってるドラマなんでしょうけど、こっちには遅れてやってくるんですよ。九州にはね、九州の私の住んでるところはね、で「サキ」っていうドラマ、それにハマっちゃって。ハマっちゃって、誰ですかね、中
名前が出てこないんだよな。中間ゆきえ、中間ゆきえさん、おばあだ、ついてこいっていう人ですよ。私たちがそういうことをっていう人ですよ。中間ゆきえさんですかね、の人が出るさっきっていうドラマすごくハマってます。今から私もご飯を食べながら見ます。明日は何でもない。今日はね、本当朝からくどい話ですみませんでしたね。本当に、人の目を見て話すっていうことはすごくいいことだと思います。私話すときに、人の目を絶対話さないんですよ。目を見て話すんですけど、怖いって言われますけどね。どこまで見てんだよってね。だけど知らんふりして話すよりも目を見て話した方がねいいですもんね。で、言葉もね、ありがとうっていう言葉とか、ごめんねとか、ご苦労さんとか、そういう言葉には気をつけてます。じゃあまたデビューします。ごめんね、口紅の品番もう口紅もあれないんです。ごめんね。じゃあねー。